本日は大崎恵比寿神社と大崎神社にやってまいりました。こちら大崎恵比寿神社は栃木県真岡市にある神社でございまして、全高が20メートルの大きな恵比寿像のある神社でございます。こちらの恵比寿像はタイではなく金色の鯉を持っているんですね。大崎神社との鯉との関係はすごい深くて、古くは酒をですね、鯉に飲ませて、すぐそばを流れる五行川に放流する習わしがあったそうですね。今でも5月5日には鯉の放流が行われるそうです。はい、大崎神社の御祭神は大国主の神、大黒様ですね。あと琴四郎主の神、こちら恵比寿様が祀られております。はい、健康や病気、あと縁結び、厄除け、家内安全、産業発展など数々の御利益を与えてくださるそうです。こちら朝から巫女さんが忙しく働いているようですね。あまり巫女さんって、普段の生活の中ではあまり、見かけないものですからね。こういう時に見るとなんか良いですよね。一生懸命働いておられます。神社ではよく宝くじが当たるということで、ご参拝に、来られる、方々が多いようです。よく宝くじを買われる、方はですね、ぜひ一度、こちらのご利益を、賜りに来てください。以上、栃木県真岡市にございます大崎神社と大崎恵比寿神社でございました。